バッテリーはちゃんとケースに入れましょうね。北関東電タバチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。今日です。今日紹介したいのはですね、こんなもんですよ、これ。シリコンバッテリーケースですね。はい。こいつはね、日本用で、ここに2つバッテリーが入るようになってます。で、こいつね、確かね、1本用、2本用、あと4本用みたいな形でね、この横に繋がってるものとか、もうこの、ここだけの部分。こっち半分だけのものとかね、いろいろあります。私がね、ちょっとこうね、愛用してるのは2本なんで、こいつがね、すこぶる使い勝手がいいんですよ。ちょっとこいつを紹介したいと思いますね。はい。じゃあね、バッテリー入れるとこんな感じですね。プラスチック製の、箱みたいなこうカバーというかケースか。完全にケースのやつもあるんですけど、それだとね、ちょっとね、持ち運ぶときにね、かさばっちゃうんですよね。一回り大きくなっちゃうんで。あとはね、イーフェスのバッグみたいな、ポーチみたいなケースもあるんですけど、やっぱりそのかさばっちゃう。で、これね、本当にね、コンパクトにね、バッテリーだけね、こう、ピッとね、収めてくれて、ちゃんとね、絶縁もされて、クッションにもなるっていうね、結構ね、優れもんなんですよね。で、こいつはね、もう本当に、ぎゅっとね、こう、にゅっとこう、本当にね、簡単にこう、ふにゃふにゃ変形してくれるんで、ここに、バッテリーを入れて、ギュッとこうね、かぶせてあげる。で、もう一本も入れて、ギュッとこうね、引っ張ってかぶせてあげる。ね。ちょっとね、シリコンなんで、滑りにくくはあるんですけど、それをちょっとね、うまくこう、なじませてあげると、綺麗にこう、収まっちゃうんですよね。で、これがね、すごく持ち運ぶときに、便利なんで、このまま落とすとダメですよ、本当に。起こさないようにちゃんと保管してくださいっていうのもあるんですけど、こいつがね、すこぶる便利で、私愛用のこれ、ベイプソックスのね、ちっちゃいやつなんですけど、こいつにね、ここのサイドポケットに、すっぽり綺麗に収まってくるんですよね。で、シリコン製なんで、結構ね、滑り出ないんですよ。で、これに、メカチューブ入れて、で、ユニコーンボトルに入れたリキッドを入れて、もうね、超ぴったり。ね。で、中にね、チューブ入れちゃうと、本当にね、ケース自体が、こっちのね、ベープソックス自体がね、ある程度こう、膨らんでくれるんで、本当にね、多少はね、落っこってくんないんですよ。シリコンなんで。ちゃんとね、滑り出てくれないっていうね、結構いい感じ。この組み合わせでね、持ち歩くとね、すっごい便利なんですよ。これをね、腰から下げて。で、本当にね、使うときには、モード取り出して、バッテリー取り出して、で、こっから、1本を元に装着する。で、もう、時折ね、やっぱり連続で吸ってるとバッテリーの負荷もかかっちゃうんで、もう1本の予備の方と交換する。ね、結構ね、こいつはね、持ち運びをね、ケースにさらにこうね、何に入れるかにもよるんでしょうけど、こうね、収まりがすごくいいんですよ。そんなわけです。はい。ね。ね。で、終わったら、バッテリーを抜いて、モードをしまって、で、リキッドもしまって、ケースのポケットにしまう。ほら、完璧。ね。全然ね、これでもうね、ちょっとね、ショップに行くぐらいこれで完結ですよ。もうね、リビルドの道具なんてね、持ち歩かなくはないんですけど、そんなに頻繁にね、ぶっちゃけリビルドしないんで、これで完結しちゃうんですよね。その代わりちゃんとね、バッテリーは気を使ってあげるっていう意味でこういうケース入れてあげるとね、安全面でもね、きちっとね、絶縁がシリコンでされてるっていうところもありますしね、そういうわけです。はい、今日はね、サクッと終わっちゃいましたけど、こういうね、バッテリーはね、必ず、これじゃなくてもいいんですけど、ケースにしまった状態で、保管もそうですし、持ち歩くのが、適切な取り扱いになるんで、そういった意味ではね、これはね、
持っててもね損はないです、ね、だから今ね例えば本当に始めたばっかりの初心者でピコしか持ってなくてピコにもうセットしっぱなしのバッテリーがあるっていう場合は別にそういう時はいらないんですけど、結局そのヘビーユーザーというかね、チェーンしていくとバッテリーって絶対足りなくなるんで、予備のもう1本もう2本とか持ち歩きたくなるんですよね。そういう時にはね必ずこういうケース、これじゃなくてもいいですよ。最低限絶縁ができるプラスチックのケースだったり、こういうシリコンのカバー、私はちょっとこれがねなかなかね使い勝手が良くてねすごい愛用してるんで、そういうところでこれは紹介しました。多分ねそんなに買っても高くないんで、どんなにね国内のねちょっと割高なショップで買ってもね、まあ本当に1000円はいかないですよ。でそれこそねこういうのを取り扱ってるショップこそねいいショップなんで、そういうところはねちゃんとね用意しましょう。そういうわけです。はい、じゃあ、今日でした。